ショーン・シュメルはアメリカの声優。所属はファニメーション。代表作はドラゴンボールシリーズの孫悟空。ショーン・シュメル数多くの日本のアニメの英語吹き替えを務めており、中でもドラゴンボール Z の孫悟空役の恋として高い知名度を誇っている。アイオワ州で生まれ育ち、兄が一人いる。その後、一家はテキサス州オデッサに引っ越した。大学は 北テキサス大学に通い、そこで音楽の勉強をし、バイオリンを専門にした。ホルン奏者を目指していたところ、友人から、ドラゴンボールのオーディションを受けてみないかと誘われ、1999年に、ドラゴンボール Z の公演が開かれ、主人公孫悟空の声、堺王、ネイルの声を務め、ショーンはホルンを弾くよりも声の演技が優れていることに気づき、 4キッズエンタテインメントに転職することを決め、ニューヨークマンハッタンに引っ越した。これまでに結婚を二度しており、1回目はメリッサ・デニース・コックス、2回目はメロディーとしている。趣味はビデオゲーム。公式シーンシェマルツイッター。ありがとうございます。